第5試合第33代 GHC ジュニアヘビー級王座決定戦時間無制限一本勝負石森泰治対大原はじめ。大原さん、2011年最初の試合でタイトルマッチということになりました、はい、どんな気持ちで今日を迎えられましたでしょうか。会長にちょっと疑問があって、この間調印式の時に聞いたんだけど、まあ、なんでこのタイトルマッチにね、まあ、石森泰治は分かるんだよ、最多防衛記録保持者だし実力もあるからね、なんで俺なんだろうと思ってで、まあ、聞いたわけなんだけども、まあ、過去の実績を評価してくれたりとか、もうみんなにチャンスを与えていく、まあ、その一環かっていうか、まあ、第一歩なのかなっていう話を聞いて、まあ、すごく名誉なことでね、選ばれた、まあ、その今日という、ね、大事な一発目にそう惜しいカードっていうふうに言ってもらえて、うん、だから非常にこうプレッシャーはね感じてるし、会社のためにもお客さんのためにもねいい試合しなきゃいけないと思ってるし、今中島選手が新時代を開いてくれてね、やってる中でそれに続くためにも俺はね石森泰治っていうでかい壁をね乗り越えなきゃいけない。しかも俺にとってはね練習生の頃からの先輩であるもう12年13年越しのね挑戦という風な形で、まあ、俺としてはと特別な、まあ、ノアのリングの前からの俺個人のそのストーリーとしては本当に、うん、もう素晴らしいシチュエーションですね。その高い壁とおっしゃいましたが、石森泰治選手が柔道の防衛がありましたが、うん、あの10度目の防衛の相手が大原さんだったと思うんですが、うん、覚えてらっしゃいますか。うん、もう今からもう3年も前の話だよね。でもこの3年の間にいろいろこう手を変え品を変え、ね、俺も噛みついてはきていたんだけど、まだまだこの間はアウトオブ眼中って言われてしまってね、まだまだその視界にも入ってないのかなと思って、あの頃のね練習生のままのイメージなのかなと思ってるからね、今日は、うん、何としてもあの石森泰治から勝って時代を変えたいし、石森泰治のね持ってる俺の印象っていうのを変えたい。そしてもう一つ、拳王選手に一言ありますか。うん、まあ彼は彼のねヘビーという道があるみたいなんで頑張ってくださいとしか言いようがないですし、まあリング上で、ね、この間もそうだけどリング上とかで、まあ、ごちゃごちゃね揉めてもしょうがないんで、試合で当たった時にしっかりとその試合で見せたいと思います。改めて、ノアザリボーンということですが、うん、ノアファンに向けて再生を期待していると思います、うん、一言お願いします。ノアジュニアね今人数が少なくなって非常にこう心配されていると思うんだけど、もう例えて言うなら、まあ、少ない食材でいかに美味しい料理を作るか、まあ、そこだと思うんだよね。だから俺がしっかりと頭使ってねいろいろ試行錯誤して素晴らしいノアジュニアを作っていこうと思います。石森選手、新年最初の試合でタイトルマッチということになりました、はい、今どんな心境でしょうか。そうですね、まあ、新年明けて、まあ、新たなね清々しい気持ちに入ったんで、はい、ここは一発で取っていいスタートを切りたいですね。どうでしょう、改めて石森さんにとってあのジュニアのシングルのベルトっていうのはどんな存在ですか。そうですね、僕は多分人一倍というかこの団体の中では一番と言っていいぐらい、あのベルトに思い入れがありますし、はい、やっぱりちょっとベルトからは、ね、遠ざかってるんですけど、やっぱり巻きたいですよね。やっぱり常にそばに置いておきたいっていうか、それぐらい思い入れの深いベルトです。今回はその小峠選手が、まあ、ヘビー転向ということで返上という形で今日王座決定戦になりましたが、はい、そのことに関してはどういうふうに受け止められたんでしょうか。石森さん、まあ、小峠もね、まあ、考えがあって、まあ、あんだけの身長あれば自分もヘビーに挑戦したいと思いますし、はい、まあ本人は本人なりの考えでああいうふうになっただと思うんですし、僕はでもどっちにしろずっとジュニアだってやろうという思いがあるんで、はい、まあ、その辺はそんなに、なんとも思ってないっていうか、そうです、はい、改めてその石森さんがこのジュニアのシングルのベルト10度防衛という最多防衛記録をお持ちですが、その10度目の防衛戦の相手が今日の相手の大原はじめ選手でした。覚えていらっしゃいますか。そうなんですね、ちょうど、ね、3年ぐらい前のちょうどこの時期ですね、1月にやって、またやるとはね、またそれも感慨深いというかそういうものがありますし、あと大原に関してはもう練習生の頃から知ってるね、もう15年以上前から知ってる相手なんでね、はい、そういうのも巡り巡ってね、メキシコで出会ったね相手がこうやってね15年ぐらい経ってこうねノアの後楽園でやるっていうのもすごい運命なのかもしれませんね。改めて最後にそのノアザリボンということでファンも期待してると思います、はい、再生に向けて一言石森さんお願いします。はい、まあ自分がねまた
ベルトを取って自分の、チャンピオンという、まあうまくは言えないですけど必ずノアジュニア再生に向けてノアザリボン必ずジュニアを再生させてみます。お待たせいたしました。お題を知らず剣王と別れた大原はじめ第4試合で剣王はヘビー級転向初戦を自らの手で白星をもぎ取りました。果たして一人となってジュニアのベルトを初めて腰に巻くことができるでしょうか。ジュニア2冠小峠篤の突然のヘビー級転向宣言がありました。ベルト返上GHC ジュニアヘビー級王座決定戦が決まりました。その王座決定戦にこの大原はじめが立ちます。相手は石森泰治、柔道のジュニアのベルト防衛最多記録を持つ男です。そして何よりも共にメキシコデビュー、この大原が練習生の頃スーパースターだったのが石森泰治です。果たしてその雲の上の存在を倒して超えて自らの腰に輝かしいベルトを巻くことができるでしょうか。大原はじめリングイン。 GHC ジュニアヘビー級のシングル4度目の挑戦になります。相手は大きな壁、石森泰治です。第26代第30代の GHC ジュニアヘビー級王者であった石森泰治を待ちます大原はじめです。第33代GHC ジュニアヘビー級王座決定戦、時間無制限一本勝負、祈るようにして石森泰治を待っています。あるいはそのプロレスラーを夢見て走り出したメキシコのその頃を思い出しているでしょうか。今小さくうなずきました。必死に追いかけてきたそんな存在の一人かもしれません。常に大原はじめの先、前を走っていた石森泰治、あの柔道防衛という輝かしい記録はこの大原はじめにとってどう映っていたか。さあその石森泰治が姿を見せました。この石森は去年の今頃再びベルトを巻きましたが金丸に敗れまして失いました。およそ1年ぶり再びベルトを巻こうというそのマットに上がります。さあ再び石森時代の到来か、あるいは新時代の幕開けか。後楽園ホール GHC ジュニアヘビー級王座決定戦が間もなく始まります。放送席にはスポーツジャーナリスト佐久間和彦さんにお越しいただいております。佐久間さん、はい、石森対大原のこの GNA シングルのタイトルマッチになりましたが、そうですね、ね、お互いデビューがメキシコで登竜門って、ね、原点一緒ですけどね、この2人のいずれかがね、やはりこれからの新しいノアジュニアを、ね、引っ張っていくことになると思いますから、この、ね、一戦というのは非常に注目ですよね。そうですか、はい、今年をあるいはその先を占う大きな一戦ですね。そうですね、互いにそのベルトに目をやりました。果たして大原がこの石森を超えるか。やはり緊張の面持ちは大原はじめ先に仕掛けていくでしょうかね。まあやっぱり大原としては先手先手でいきたいですよね。そうですか、はい、受けて立とうという石森か。お、手を出した。握手しました。スーパースターと練習生だった2人が今ベルトをかけて今動き出しました。大歓声、やっぱりこれ期待値がね非常に高い試合ということですよね、はい、これは、大原
ラコールがやや上回ったか。さあ組み合った。石森にも当然プライド意地がある。押し込んでいったのはその石森。ここはクリーンにブレイクしていきました。佐久間さん、改めて共にメキシコデビューという2人、はい、そうですね、実はね、私メキシコで石森選手のデビュー戦も大原選手のデビュー戦も見てるんですけど、実際にそうなんですか、はい、石森選手の場合は当時のね校長、はい、まあウルティモドラゴンからも彼はもう将来スターになるから絶対注目してくれっていう風にね言われながらデビュー戦を実際取材していて、大原選手の時もまあ同時デビューの選手も非常に多かったというのもあるんですけど、全くノーマークの存在だったんですね、大原選手に関しては。はい、それがねこう今お互いにベルトをかけて戦う状態になってるわけですから、このね歩みというのはもう本当不思議なものですよね。大原がまさに石森泰治に対して雲の上の存在だったと言っていましたが、そういうことだったわけですね。そうですね、やっぱり石森は登竜門の9期生で、はい、大原は13期生ということで、まあ、キャリアの差もやっぱりありますし、石森は登竜門 X というね、はい、日本では団体という形で凱旋したんですけど、はい、その時はもう彼のために作ったブランドだったんですよね。そうですか、はい、いやこれまさにいいですね、ムチャリブレを見せている。さあどうだ、飛ぶか、ここは1回転。何かメキシコの風が吹いてる感じしますね、はい、そうですね、こういうねすごい空中戦の動きっていうのはやっぱ石森は非常に得意で、逆に大原はあまり空中戦はやらないんですよね。あは、石森の先生でもあり大原の先生でもあるホルヘ・リベラというねメキシコの選手がいるんですけど、彼はもう本当にサブミッション、ジャベと言われるサブミッションが上手い選手で、はい、それを2人とも学んできてるんですね。あは、大原のまあムイビエンなんていう技はもうまさしくそこから掴んだものだと思うんですけ ど、 なるほど、ね、石森もそういう動きですよね、丸め込みだったり関節技というのも使いこなしますから、まあ、そのあたりでねどちらが上回るかというのもねちょっと見どころですよね。そうですか、これは体格という意味では大原の方が大柄ではあるんですが、石森降りてきた、もうあっとした、たまらず降りてきました、にやり石森。まあ、大原はそうですね、呼吸ですよね、間を取ったりして自分のリズムに作っていくので、まあ、石森としてはやっぱ矢継ぎ早に攻めたいところですよね、はい、さあどうする、おーっと、病院場外で、いやこれは、これは強烈ですね、強烈ですね、石森が飛んでいきました。もともとは諏訪の負傷欠場でマイバッハ諏訪ジュニアとして、うん、このノアのマットに上がってきました。そうですね、でジョン・ウーというね諏訪があって、やっぱりね諏訪さんのね得意技ということで、まあ大原として大事に使ってる技ですよね、まあ、ピョン・ウーという呼び名で今の攻撃を続けてきているわけですが、石森が吹っ飛びました。まあノアに上がって3年半もうすぐ4年という大原になりました。ついにここまで来たなという感じがしますね。やっぱりねこうシングルのベルトっていうのは欲しいですよね、はい、まあ、ジュニアのタックのベルトは剣王と取ってきました。そうですよね、これまで2014年に今石森と対戦したんですが敗れました。それが実は佐久間さん、その石森の柔道防衛の中の10度目の防衛戦だったんですよね、うん、はい、そうですね、まあ、もうあれからね時間が経ってますけど、はい、大原はねその間なかなかやっぱシングルっていうチャンスがねなかっただけに、このチャンスはね逃したくないですよね。逃したくない。3年前の2014年の1月19日この石森の10度目の防衛戦の相手が大原はじめでした。それが大原の初めてのジュニアのシングルのベルト挑戦。その後2014年の8月、そして去年の5月、金丸に挑戦したというのがありました、はい、逆にねこう石森の方としては、はい、以前もねこう選手の離脱があった後にベルトを取って新しいノアジュニアを構築してきたという実績がありますから、やっぱり今こうねヘビー級に後藤家剣王が転向してね層が薄くなったタイミングでね、はい、またやっぱり自分がベルトを取って再度ねこう新しくこうベルトを輝かしていきたいという気持ちも大きいでしょうから、そういう意味でもね石森の方も負けられない戦いですよね。なるほど、改めて柔道防衛してきたあの頃の石森というのは本当に負け知らずという感じで強さがありましたから ね、はい、そうですね、やっぱりこうねこう責任感というのもね当然ありながらの戦いだったと思いますし、そういう意味ではね GH ジュニアのシングルのタイトルマッチっていうのはね思い入れも当然大きいでしょうからね、はい、あここはしつこく小原が言っています。カバーに入っていますが、うん、あこの辺りは体力を奪っていこうというそんな大原の攻撃でした。
ぱり大原ね、ねちっこくこう攻めてって、はい、石森のスタミナを奪っていきたいですよね。なるほど。石森泰治はその柔道の防衛がありましたが、その後2015年太一を破ってまたジュニアのベルトを腰に巻いたんですけれども、2016年の2月に後楽園で金丸に敗れまして、そのチャンピオンからは陥落しました。まあ、1年ぶりの3度目の大会を目指しています。一方大原は4度目の挑戦で初めての大会を目指しています。さあ距離ができる、エルボー、逆エルボー、ちょっと背中を気にしている石森、捕まえる、前に越したバックブリーカー、この辺りは大原の攻撃ですね。あの場外のね、ジョンウーから的確に腰を攻めていってますよね。なるほど、やっぱり最後はね、無意味で決めたいというね、思いがあるでしょうからね、はい、一旦はそのグラウンドの攻防になりました。おっと、これは釣り上げます。やはりその腰のあたりでしょうか。そうですね、これ腰ですよね、動きを止めようというそんな大原の攻撃です。こういういわゆるジャベですよね、大原のこの武器ですね、4度目のチャンスになっている大原、最大のチャンスを迎えています。一方石森は、まあ、今回のタイトルマッチに向けまして、自分自身はそう簡単にはそのベルトを巻くことはできなかったんだということを言っていました。初体感まで石森は6年9ヶ月7度目の挑戦でついに手にしたんだということを言っていました。やっぱりね、それだけかけて取ったベルトは、はい、最多防衛記録につなげたわけですし、簡単なベルトじゃないぞって、やっぱ敷居を、ね、上げるためにも自分が取らなきゃいけないという気持ちもあると思うんですよね、はい、その発言があって大原も簡単ではないということは悟っています。さあ飛んでくる、ひねってきましたね、トルニージョですね、石森のトルニージョ。まあ、タイトルマッチを振り返りますと、もうノータッチトペ、トペコンヒーローというのも何度も見せてきましたから ね、はい、そうですね、やっぱりこうリスクもあるんですけど、はい、何かね、流れを変えるときっていうのはね、大きい技必要になってきますからね、だから流れを変えたいというところまで今大原が持ってきているということです。石森としては、まあ、大先輩の石森としては絶対に負けられない、そんな今日のジュニアヘビー級の王座決定戦、時間無制限一本勝負、ノアザリボーン、この GHC のジュニアのシングルのベルトをかけまして、まさに新たに再び生まれ変わろうとしているノアジュニア、ワンで返しました。小峠が去り、剣王が去り、果たして今後どうなっていくのか、その中心にまず立っていくのは石森か大原か、とにかく勝った方がチャンピオンになります。おっと、ここは切り返す、エプロンサイド、あーっと青に当たったか、準備万端、スワンダイブ式で石森が飛んできました。ミサイルキック飛んでいきました大原。ちょっと石森まだね、腰のダメージはありそうですね。右の腰のあたりを今押さえてましたね。まあ、最終的にあの10度目の防衛戦を振り返りますと、3年前ですがレボルシオンで大原を下しました。この石森の必殺技、大原としては食らいたくない技です。さあ、あと450に行くのか、まずは対応していきます。強烈ですね、強烈です。カウントは2、まずはね、やっぱりこういう、まあ、かわされたとしても今は着地できる技ですよね、石森としてはリスクをね、今のは飛び技リング内で行くときはね、なるほど、特に切り返されると危険ですからね、剣山では捕まえられることがありますからね、よく考えてましてね、ただやはりちょっと今腰も気にしています石森泰治です。33歳、大原はじめ32歳、学年では2つ先輩なのが石森泰治、そしてプロレスの実績としては大先輩大原が、あっとバックリーカー旋回式、強烈、腰にダメージ、かなり今のもいい決まり具合でしたね、まあ、風車式で持っていきました。さあちょっと動きを止められました石森泰治、3度目の大会を目指していますが、初体感なるか大原、ここで流れを変えたい大原ですが、また腰いきますよ、腰いきますね、バックリーカー、あ、そしてそのまま連続できますか、
何か石森のレボリューションに行くようなそんな押するような体勢からバックブリーカーで大原が石森を痛めつけています。確実にこれねダメージ蓄積してってますからね。でしょうね。さあ石森がちょっと今度はピンチになりました。去年2度目の体感があったんですが絶対王者になると言ったんですが金丸に敗れまして悔しい思いをした1年前の石森、再び頂点に立ちたいところですが、さあ、あー来た、どうですか。いや、いいと思いますね。ポジションもいいですよね。ポジションもいい。石森、石森、ちょっとロープ多いですね。大原のバランスが崩れてきてますよね。あ、ただ腕を取りました。腕を取っている。石森ロープに手が届かない。どうだ、これようやく届きました。石森ムイビエ大原、そしてレボリューション石森、果たしてどちらが上回るか。大原としてはもうこのチャンスですからね、一気に行きたいですよね、はい。その中心に立てる大きなチャンスです。大原都会によく見えている、捕まえたい大原ですが逆に捉えたのは石森、来た、ストマックに入りました。腰を気にしている石森、剣王と大原初めてジュニアを盛り上げてまいりました。ただ剣王がヘビー級転向、一人残ったジュニアの大原、剣王は今日その初戦でヘビー級のタッグマッチで白星を奪いました。まず大きな一歩を踏み出しました。果たして大原どうなのか。対角線投げられない、来た、どうだ、いやー上回ったのは石森、踏み潰すような形でいきましたね、デビュー当時この石森泰治が大きな存在でした。大原その力を見せつけています。石森泰治です。さあ両膝ぐったり、大原さあ450を切るか、どうだ、石森泰治なんとか立ち上がろうという大原、450は、あっとここがよく見えている、ここは食らいませんでした。さあ逆に、おっと回転している、あー、また腰に来ましたね、また腰、ちょっと動きが止まるかもしれませんね。これはそうですね、やっぱりね腰のダメージですから、持ち上げる時にもね、はい、当然負担がかかってきますから。なるほど、石森としてはね攻める時にもちょっと気を使わなきゃいけなくなってきてますよね、はい。そして大原、大原の大合唱です。後楽園終わる、新たな風を待っている、そんな感じです。さあそのためには当時練習生だった頃大きな存在、スーパースターだったこの石森を破らなければいけません。何しろ柔道ベルト防衛というその伝説を作っている石森、大原もダメージありますね結構。あ、ちょっと崩れてますね。4度目のシングル挑戦で体感なるか、力を振り絞ります。あーくそー、あっと声を上げた。さあ気持ちです、あとは気持ち、ベルトが欲しいという気持ち、中心に立ちたいという気持ちです。まだ一度も巻いたことがない GHC のベルト奪えるか、大原時代をもう一度築くか、石森張っていった、どうだ、3年前柔道の防衛、あの試合で敗れた大原、しかしあの3年前と俺は違うと言っていました。さあ連打連打、あーいきなり石森と叫んだ、どうだ、カウンターで入りました、ぐったりカウント 2.9。 あのラリアットはねここ一番で出てくるんですよね。そうですね、かつてはね近藤修司にもね奪いましたからね、はい、それで奪いました。そうですよ、これが初体感でした石森、ただここは大原上げました。さあ石森決めるか、450にはちょっと距離がありますが、
さあ、うわお耐えがえる高い力、何を狙おうというのか、ちょっとぐったりしましたよ、佐久間さん。これは、なだれ式で何でしょう。トップですね。なだれ式、一番高いところから、おお、一回転、どうだ、決めたか、上げた大原。いや、佐久間さん、まだこの記録があるんですか。いやこれはね、大原よく返しましたけど、まだピンチ続きますよ。ただこれは何かつぶやいている。大原つぶやいている、何かつぶやいています。石田がレフリー確認していますが、つぶやいている。さあ石森準備万端、450スプラッシュ、健三。ただちょっと大原にも膝にもダメージ、ね、右膝を抑えている大原。ただ石森にも大きなダメージ。さあどちらが先に立つのか。第33代 GAC ジュニアフィニー級の王座決定戦、時間無制限一本勝負、大一番になりました。いったー、フィンランド式。さあどうだ、カウント、カウント2。大原としてはもう一回無意弁行きたいですよね。そうですか、石森の腰のダメージは回復してないですから。なるほど、フィンランド式フォアームをまず見せました。さあ大原、大原の大合唱。クロスアーム式、逆に、ああエボリューション、危ない、どうだ、捕まえた、あなんだこれは、カウント、あーっと、エメラルドフロージョンのような、そんなものも見えましたかね。ここ一番で出してきますよね、大原は。さあ握り拳、ノアのマット、緑のマット。さあ GAC ジュニアヘビー級の青のベルトを腰に巻くのか、初体感が大原はじめ。さあ持ち上げた、来たバックブレイカー、そして近いですよね。あ、出てしまいましたね。でも取った、完全にロックしました。ですよ、完全ロックした、固定した。石丸の顔を確認している西田がレフリー、どうだ、スーパースターを大先輩だ、止めた、大原勝った。大原はじめ GHC 初体感、ついにノアの頂点に立ちました。第33代 GHC ジュニアヘビー級チャンピオンは大原はじめ。メキシコでデビューし、そしてこの大原の目の前で大きな存在だった石森を超えて、ついに頂点に立ちました。18分7秒の激闘、ムイビエンで決めました。万感の思いか、あの10度目の防衛戦で敗れた石森を下して、大原が今一礼しました、石森に一礼しました。いやもう大原としてはね、本当いろんな思いがこれはね込み上げてきてるでしょうね。ついに石森越えを果たしました。練習生の頃、石森を含め先輩の皆様のためにシャンクを作っていた当時の大原はじめ、2017年の開幕戦でその大先輩であった石森を破りまして、ついにノアの頂点、ベルトを手にしました。ノア・ザ・リボン、まさに新しく生まれ変わるノア、ジュニアの頂点に立ったのは大原はじめでした。マイクが来ました。
皆さんありがとうございました。だけど皆さんまだノアジュエに対して不安がありますよね。今年は俺がバイプレイヤーじゃない、脇役じゃない、剣大原の大原締めじゃない、新しい大原締めがこのノアを、ノアジュニアをムイビエにしていく。だからまたぜひ見に来てくださいというわけで、みんなで今日もムイビエ。今の声もそうですが、佐久間さん非常に目の力が、はい、今までとちょっと違う気がしますが、そうですね、本人の言葉にもありましたけど、今までは、ね、こう周りを引き立てるバイプレーヤーとして、ね、活躍してきましたけど、はい、もう今度は俺が真ん中に立つんだっていう、ね、意気込みを非常に感じましたし、今までの、ね、大原の歩みを、ね、知ってるであろうファンから の, この声援というのも非常に頼もしいですよね。はい、剣大原、剣王の、まあ、後ろを歩いてきた、そんな大原はじめです。剣王と別れ、大原はじめ一人となりまして、今また歩みを始めようとしています。2017年の開幕戦でついにこの崇高なるベルトを手にしました。光り輝いています。今深々と一礼しまして、緑のマットを後にするところ、プロレスリングの愛知県7後楽園ホール大会の第5試合、第33代 GHC ジュニアヘビー級王座決定戦、石森大地、大原はじめの一戦は、大先輩を下した大原はじめに軍配、新チャンピオン誕生です。ベルト負けてしまいましたけど、試合を振り返ってどうですか。いけると思ったんだけどね、完敗だったね、終わってみれば。でも今日で自分の進むべき道がやるべきことが見つかったんで、はい、それに突き進んでいきたいと思います。大原、チャンピオンになったら休む暇はないぞ。次このベルトかけて俺と勝負やりましょう。やんなきゃいけないと思ったからやりましょう。いつでもいい、場所決めていい。ヘビー級に行った奴らに、ドアジュニアもちろんだよ、もちろんだよ。いろいろ思ってることあるだろ、言っちゃえよ。どんどん言ってけ。やっぱり原田が来てくれた、嬉しいな。だってタクチャンピオンだったのにベルト返上する羽目になって、いろいろ腹の中に溜まってるじゃん。原田も、俺まだこのベルトね巻いて大きな声でノアのチャンピオンだって言うつもりはないよ。原田を倒して、ね、それからだよ、それから大きな声でノアのチャンピオンだって言う。だから今はね、小さな声にしよっから。タッグのベルトとこのシングルのベルト、何か重み感触違いますか。やっぱ違うよ。あの石森大臣、最多防衛記録持ってるね、俺からしたらね、やっぱ練習生の頃は見てるチャンピオン、ちょっと周りの人とは違うね、やっぱ全然違う。自分の中でも大きな壁を乗り越えた。これから胸張ってノアジュニアの舵取ってくよ。そして早速守る立場になって、休んで暇はないぞというね、挑戦表明ですね。すげえ、数は少なくなったかもしれないけど、ノアジュニアはね、すげえ素晴らしいムイビエのレスラーがいっぱいいるから、原田もう過去最高のタイトルマッチにしよう。そういうことだ。どんなチャンピオンになりますか。ムイビエンナチャンピオン、それというわけで、2017年大原はじめがノアジュニアをムイビエン。